こんにちは。伊丹ローズガーデンの広沢明夫です。今回は伊丹ローズガーデンのオリジナル培養土についてご紹介します。これです。そもそもバラの苗の根っこの部分っていうのはロサムルティフローラ、ノイバラなんですけれども、この辺でもその辺りの山とかね、そこの河原にたくさん自生してるんですけれども、いろんな場所に生える木なんで、あまり土質は選ばない植物なんですね。極端な土でない限り、どんな土でもバラを育てることは実際可能なんです。鉢植えのバラの場合、少なくとも1年間はその土で育てるわけで、それよりも短い期間しか育てない草花とか野菜とかと比べれば、より長い間土の性能が保たれる方がいいわけです。その土の性能なんですけれども、一つには酸素分布というのがあります。これは枯草、土の粒子ですね、粒々とか液層、水分ですね、それから気層、空気、この3つがそれぞれ4対3対3が理想と言われてます。で、もちろん水をやったら液層、水分が多くなって気層、空気が少なくなりますけど、全体の平均した時に4対3対3がいいわけです。その他にはpH、酸性度ですね、それから CEC、塩基置換容量と言いますけど、肥料分を蓄える土の能力ですね。それから使う堆肥の CN 比、炭素と窒素の割合とかね、いろいろあるんですけども、特に堆肥については腐葉土とかバーク堆肥といった木質系の発酵させて作った堆肥っていうのはコガネムシの被害に遭いやすいんですね。そこへ来て卵生まれちゃうということが多くなります。そういったこともあって、いろいろ難しいんで、それぞれ説明しているとめちゃくちゃ長くなってしまいますので、とにかく伊丹ローズガーデンのバラの培養土はこういった土の性能がより長い間保たれるように材料を選んで、またコガネムシが来にくい堆肥を使って丁寧に作ってますんでご覧ください。高品質な牛糞堆肥の若葉です。ふるいにかけます。北海道産の朝鮮イピートモス。中国産のパーライト、粒ですね。2、3ミリの粒です。粉のパーライトですね。国産品です。ネニ酸素っていうブランドのパーライト。真珠岩の、どっちも真珠岩のパーライトなんですけども、摩擦土の保水性の改善と気層の確保、培養土の中に空気を溜め込む隙間を作るために、パーライト、軽い資材です。真珠岩っていう、石というか砂ですねを焼いてポップコーンみたいに発泡させたもので、非常に軽い資材で
無機質なもんですから、その基礎を確保するという、土の中に隙間を確保するっていう役割が長い間続くというものですね。このネギ酸素はあらかじめ水が少し含ませてあるんで、あんまり粉が飛び散らずに扱いは楽ですね。ちょっと浸水性を良くするためにここでパレットの上から水かけます。再び朝鮮エピトモス、混ざりにくいんで何回かに分けて層にします。燻炭を少しだけ入れます。燻炭は炭なんで pH が高いです。これを入れすぎると全く育たなくなりますので、ただ有機質の多孔質資材として、また軽いんで土を軽くするにはいいんですけれどもね、燻炭の容量が全体の 2% 弱ですね。これ絶対入れすぎたらダメです。ボラ土、日向軽石とか日向土とか言われるものもあります。全く同じものなんですけれども、日向土っていうのは日向土販売株式会社の登録商標ですね。で乾燥させてあるんですけど、このボラ土っていうのは乾いてないです。結構重たい小粒ですね。ボラ土は水に沈む軽石とか言われてまして、多孔質素材なんですね。結構水を吸う素材になります。赤玉土と比べると形が崩れないので、基礎を長い間確保してくれるっていう意味では非常にいい素材だと思いますね。これが肥料です。住友の EX 住みか S14 っていう化学肥料なんですけども、微量要素も入ってて、ユニークな特徴がアンモニア体の窒素が硝酸体に変化するのを抑制するという DCS っていう成分が住友の特許なんでしょうけども、以前は被覆肥料を使ったりもしてたんですけども、被覆肥料の場合温度に反応して肥料が溶出するというもので、そのタイプがいろいろあるにはあるんですけれども、結局温室の中とか急に温度が上がったりした時にドーンと肥料が出て必要以上に効いてしまうという弊害も若干あったもんですから、何年か前から積み返すを使ってみて、非常に結果がいいので元肥としてバイオドに混ぜてます。積み返すも何タイプかありまして、この EX14 っていうのが一番微量要素も含まれてて、しかも一番効き目が穏やかに長い間効くというタイプですね。マサ土です。大阪府の茨木市の山で採れたマサ土、ふるいがけしてます。建築用語ではマサドっていうんですけどね、同じもので花崗岩の風化したものと若干粘土っぽいものも混じってるんですよね。おそらくこういう赤い色の土なんで鉄分なんかが生まれてるんでしょうけども、土壌改良してやると非常に比重が重くていい培養土にはなるんですけれども、いかんせんその比重が重いんで年々マサ土の割合を減らしていきまして、もう今 5% ぐらいですかね。だからあんまりマサ土ベースの土とも言えないんですけれども、いろんな資材を混ぜて作ってます。一旦これで形の崩れない素材とピートモスは非常に混ぜにくい素材を積みましたんで、この段階で耕運機使って混ぜます。
これはヤンマーの管理機、保温器なんですけれども、力が強くていいんですけどね、管理機ってクラッチがオートバイと逆なんです。右側がバックギア、クラッチは引くとつながるんですね。スコップで手でやってるよりも全然綺麗に混ざって早いんでいいですね。前にドラム缶を横にしてぐるぐる回すようなタイプのでっかい攪拌機で土練ってもらったことあるんですけど、見事にピートモスが全然混ざらなくてダマダマになってしまってどうしようもなかったことがありまして、ずっと手でやってたんですけども、去年から管理機を使うようになってよく混ざりますね。またこの爪で引っかき回すっていうのがいいんでしょうね。調子に乗ってあんまりやりすぎるとピートモスが細かくなりすぎてしまって切れるというか細かくなるんで、適当なところで止めるんですけども、このキーキー音がするのは平行棒っていって金属の棒が伸びてる状態で、金属の棒が地面に接して前へ行くスピードを調整するという単純な構造なんで、録画だと音がうるさいかもしれないです。すいません。こんな感じですね。よいしょ。これで大方混ざったんで、もう一回元の位置に戻して、であと崩れやすい資材を乗せていきます。立川平和農園の鹿沼土硬質です。鹿沼土って結構柔らかいもんなんですけど、この鹿沼は崩れにくいですね。鹿沼土は粒が大きい方が高級とされているようですけれども、あまりにも大きいと混ぜた時にきれいに混ざらないんで潰します。とりあえずふるいがけ。立川平和の赤玉、栃木県産の赤玉を300度で高温乾燥しているものですね。茨城県産の硬質赤玉よりもさらに崩れにくいです。これは小粒。立川平和の赤玉中粒。日体のバーミキュライト大粒です。岡山で作ってはる国産品ですね。バーミキュライトはめっちゃ軽いから風があるとヒャーッと飛んでいきます。バーミキュライトはすごく脆いというかすぐ形が崩れてしまうもんなんで、軽量化のために比重軽くするために入れますけれども、あんまり効果ないかもしれないですね。土を混ぜる時にだいぶ潰れてしまうので、入れなくてもいいんですけれども、お客様へ配送する時に比重がやっぱりあんまり重いと1箱に20リッター入りが1つしか入らない、そういう状態でしたので、今は比重を 0.6 ぐらい、20リッターで12キロぐらいになるようにこういう軽い資材を入れて重さ調整してます。バーミキュライト自体はそのままだと非常に吸水率の高い資材ですね。比類石というものを焼いて作られたものです。
こんなもんでいいかな。練りすぎないように。練りすぎるとね、ピートモスが細かくなってしまいますので、透水性が悪くなるんですよね。水はけ。全体に資材が細かくなりすぎて混ざりすぎると透水性悪くなるんで、その辺も考慮の上、ちょっとサクッと混ぜる感じですかね。で、この後全体によく混ざるように、あとはもうスコップで手で混ぜていきます。さあ、これからは手で全部攪拌していきます。まだ少し乾いてる感じなんで、水かけて混ぜます。はい、出来上がった土です。こんな感じ。わかるかな？一般的なバラの培養土と比べてピートモスが入っているので、粒がいろいろ細かいのからちょっと大きめの粒までいろいろ入ってて、その間にピートモスが絡み合ってるっていうのがお分かりいただけるかなと思います。これによって基礎を長く保って、しかも水分の保持がしっかりできるというふうに考えております。EC 値を測ってみようと思います。EC 値っていうのは土壌中の硝酸体の窒素分の濃度傾向を測るものですね。土を、入れてA のメモリまでですね、 B から A のメモリまで入れて、でよく振って上澄み液で、EC 値を測ります。はい、それでは作った培養土の EC 値を測っていきたいと思います。上澄み液を取り出します。
2、EC 値が2ですね。で、ついでにpHもこのまま測っちゃいます。2.5cc。2.5cc で3滴。どうでしょう。こんな感じ。ちょっと元の土色、茶色が混じってるんで、よくわかんないかなと思うんですが、7と 6.5 の中間ぐらいかな。6まで下がってないですね。7以上ではないと。6.5 と7の中間ぐらいかなと思います。弱酸性ですね。